こんにちは、ドッグトレーナー翔吾です。はい、今日ですね、ワンちゃんが呼ばれても帰ってきませんということでね、どうしたらいいですかということでね、質問に答えていこうと思います。基本的にはね、ワンちゃんって自由に好きな日してるんですよ。匂い嗅いでたりとか、フラフラしてたりとか、お家の中でもワンちゃんって何かやってるよねっていうタイミングが非常に多いんじゃないかなと思っていて、で私たちはワンちゃんが何かやってます、でやってる時に呼んで声かけてとかっていうパターンが多いかなと思っていて、なんだったら呼んで戻す時って皆さんは何で呼んで戻そうと思いますかみたいな、呼んで戻ってきます、でその後にワンちゃんに何があるかなって考えると、例えばブラッシングとかハーネスつけるとかね、首輪つけるとか、ワンちゃんからするとなんか嫌だなって思うことがあるんじゃないかなと思っていて、で一番大事なことっていうのは家の中でも何でもない時にやっぱり呼ぶっていうのが結構大事で、なんかしようと思った時だけ呼ばれるとやっぱ来ないですよね。一番楽なのってワンちゃんが今みたいに何もしてません、じゃあなんか来そうだな、はい、じゃあ呼びました、じゃあ来ました、じゃあいい子だねいい子だねって言って褒めてあげたりとか、じゃあその時に本当におとなしくじゃあいい子だねって言ってやらせてくれた時には、じゃあいい子ねって言っておやつちょっとあげて、じゃああとは自由にしていいよとかっていうパターンで私は全然いいんじゃないかなと思っていて、呼び戻すってすごい気合い入れません？呼んで戻さないとみたいな練習みたいな、そういう気合って逆に空回りしたりとか、ワンちゃんもなんとなく雰囲気的に嫌だなって感じたりすることってあると思う。呼んで戻ってきたっていうそんな大層なところから入んなくても、まあ、変な話ワンちゃんがチラッと来てくれたら、まあ、それだけでも OK みたいな、そういう感覚から入っちゃっていいんじゃないかなと。例えば呼んでないのに来ることってないです。呼んでないんだけどなんかわかんないけど来てくれましたみたいな、まあ、こういうのでも全然 OK で、もちろんねこれも褒めてもらえるってなればワンちゃんたちからすればこんなんでいいんだって分かったら来るじゃないですか。それがワンちゃんたちも分かってくれば初めてなんかあった時に呼んでっていう形になるんじゃないかなって思っていて、基本は人もワンちゃんもそうだけどやっぱり自由でしたいことがあって好きにしてることが多い。その中で私たちがじゃあ何かしようかなって思った時に呼んであげるっていうのも非常に大事なんだけど、ただ今みたいに呼んできました、ただ触ります、おやつあげて終わりとかでもいいし、触るのが好きな子ね、ジェットみたいに触ってってくる子だったらこういうのもありなんだけど、来て触ることによってちょっと触ることがねそんな得意じゃない子だと触りまくってるうちに来なくなるみたいなこともねあったりするから、呼んで帰ってこないっていうよりはやっぱり呼んだ時に我々が何をしてるかなっていうところで、もちろんブラッシングしたりとかなんか必要なことでね呼ぶこともあるとは思うんですけども、そういった時にはねなるべく短く終わらせてあげるようにしたりとか、何らかの工夫は必要になってくるんじゃないかなっていうのはありますよね。なのでワンちゃんがね嫌がらないでやれるような工夫だったりとか、またなんか一緒にやる時にどうやったらねちょっとでも楽しく一緒にやれるかなっていうのは考えてあげることが大事になってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひね上手に付き合っていただけたらいいんじゃないかなって思っております。はい、というわけでね、ワンちゃんがなぜ帰ってこなくなるのって、それはもちろんなんとなく嫌だよねみたいな空気感感じるから、ただ日頃からね来たら褒めてあげる、いいことがあるよって教えてってあげるとワンちゃんの反応と違ってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひねなんかやるっていう用事がある時だけじゃなくって、あらゆる場面でワンちゃんのこと呼んであげながら、呼んだらねパッて飛んできてくれるように教えてみてはいかがでしょうか。